俺もお前に聞きたいことがあった。お前俺が好きなのか。嫌な予感的中した。よりによって俺かよ。やってらんねえ。京君、言いたくない、知られたくない。俺を好きだと思うお前がかわいそうだ。死なずに済んでた。本当ならお前の母親。なんだお前、ガキのくせにオレンジなんぞに仕草ってからに。あ、なんだこいつ、かわいくねえ。お家帰んなよ。お母ちゃんも心配。そんなもんいねえ、死んだ。お父ちゃんも。あんなやついらねえ、死ね。そりゃ寂しいね。またおいで、砂利ガキ。どうしよう、トールが帰ってこない。俺が絶対見つけてくるから。男の約束。男の約束。どうして果たせなかったんだろう。ジャニー、よかった、見つかった。トール、見つかったよ。無事助けてもらったよ。その帽子知ってんの。あいつに触られたものなんかもう俺のものじゃない。あいつは俺よりも恵まれてるくせに。嫌な奴がいてくれないと自分が困るんだ。そんなもんにこだわって生きてちゃお前がもったいないよ。お前せっかくそんな優しくていい子なのに。わけわかんねえ、この裏切り者。ジャニー、約束つけね。拗ねた気持ちがもう一度会うのを避け続けた。あの日再会した。視界にものすごいスピードで、あ、やばい、助けなきゃって。でも俺は人間じゃないから。抱き止めたりしたら猫になって人間じゃないってバレるから。泣き出しそうだったんだ本当は。お前の部屋で帽子を見た時、あの時のことを思い出した。俺を許せない。許さないか。もうお前にも許されたくない。許しません。そう言わないといけないんですか。そんな選択しかもう越されていないんですか。もしも本当にそう言ったのだとしたら、私お母さんに反抗せざるを得ません。京くんを好きだって思う私は認めてもらえないんですか。そんな、幻滅だ。幻滅なんかしない。京、京、待てよ。中に入って体を拭いた方がいいよ。バカ、自分の懺悔ばっかして言いたいことだけ言って、知ってたはずなのに似たようなことを繰り返すな。それは知らなかったのと変わらない。もうダメだ。アキトさん、シグ。おや、ただいま。おはよう。バカ見なかったか。バカ、道の途中でバカ。バカ、ああ、京君ね。見てないけど。反対の道だったか。嬉しいかよ、お前の勝ちだよ。みんなには好かれて、おかげで僕は一人で、間違いで、悪者で。やっと見えた。そこにいらしたのですね。夜な、夜な、気持ち悪い。永遠や、不変をアキトさんが口にするのはそうしなければ怖くて仕方がないから。黙れ。分かったよな、口を見下してんのか。汚いです。私はアキトさんの願う不変を否定しておいて、本当は私だって願っていたんで。変わらない思いを、人も思いも縛れません。だからそれがずっと悔しくて寂しかったのでしょう。やだー、どうして。アキトさん、もうやだ。今更気づいたって。ではアキトさん、私と始めませんか。こんにちは、私本田トールと言います。私とお友達になってほしいです。嘘つき。僕がごねたらすぐ怒って嫌になって放り出すんだ。そこにいらしたのですね。あなたのお名前は。
かない。落ち着いてゆっくり。誰が落ちたの？トール、ここはまっすぐ。救急車呼ぶから、来たら応対して。君が落としたの？違う。でもクレノを刺したのは僕だ。ハトリ、アキトならここにいる。トール君が、崖から落ちたみたいで。そう。触るな。頭を強く打ってると思う。こんなことを望んだんじゃないんだ。泣かないで。嬉しいことや楽しいことにいつか終わりが来るように、怖いことや悲しいことにも終わりは来ます。もうどうか生きて。例えば隣に私はいなくたっていいから。大丈夫、もう大丈夫ですよ。分かった、いいから黙っとけ。お見舞い、一人で来たの？クレノのところ、トールのところ。アキトはもういいの？責めればいいだろう。なんでバカじゃないのか。二人がバカなおかげでアキトは無罪放免だ。どうしようもなく甘くて優しくて、僕は長い間そんな彼を殺し続けてきたんだ。ごめん。じゃあこれからは大切にすればいい。それだけのことだよ。バカな旅人だな。お話だよ。聞いたらきっとトールに会いたくなってくるよ。近くで、隣で僕に話しかけてきた。逆にちょっと反省してます、いろいろと。ちょっと、いやいや、母さん、これはこれで僕も多少は情報を覚えたというか。